9月15日木曜日、時刻は午後3時半を回りました。 FM93 AM1242 日本放送ラジオでお聞きの皆さん、こんにちは、辛坊治郎です。パソコン、スマートフォンを使ってラジコでお聞きの皆さん、そしてポッドキャストでお聞きの皆さん、こんにちは、日本放送の増山さやかです。そして木曜日は、こんにちは、日本放送の飯田浩司です。辛坊治郎ズームそこまで言うか。この番組は月曜日から木曜日まで、辛坊さんが無邪気な視点で今一番気になる話題を忖度なく語るニュース解説番組です。今日は辛坊さんは大阪からですね。はい、どうも、どうも。 いつもこの大阪の日本放送関西支社のですね、はい、まあ、仮設スタジオっていうのかな、こっから喋ってるとですね、ありがたいことにお菓子用意していただいてたんですが、今日からなくなりましてですね、なくなった理由よくわからないんですけども、このお菓子というのはかつて、私用に用意されていたということを、まあ、私も認識してなかったんですが、鶴瓶さんがここのスタジオから出るときに食べてですね、それでシモンさんのお菓子食べちゃったっつって、鶴瓶さんがお菓子にメッセージをのお菓子の空袋にメッセージを残してくれて、はいはい、それから交流が始まるとかですね、いろいろあったんですけども、ついになくなって、なんすか、経費節減ですかね。かもしれないです。ちょっとしょっぱい話ですけど。しょっぱい話ですか。わかりませんけどね。わかりませんか。はい、いいです、そのことはどうでも。いや、本番前に気になったことといえばですね、はい、本番前にざーっとネットニュースなんかを検索したわけですよ、うん、そしたらですね、今週意外なことにというか、まあ、もともと火曜日かなんかのオンエア聞いていただいたらわかりますけれども、はい、月曜日かな、要するにネットニュースになることを狙って喋ったネタがあるじゃないですか、はい、そうです ね、ネットニュースになることを狙って喋ったんだけど、まさか木曜日まで引きずると思わなくて、それよりも驚いたのは、今日バッと見たらですね、はい、冗談が大変なことにみたいな見出しになっててですね、俺は一言も冗談だと言ったこともないんだよ。ここが微妙なところでね。いや、だからこういうことで冗談を言うべきではないという思いがあるから、はい、冗談ではないんだよ。だからギリギリのところで、まあ、いや、本当は聞く人が聞けば分かるレベルの本質的な話をしてるんだけど、ただまあネットのニュース書いてる人は多分聞くところを聞いてないんだろうなと思うので、だからもう遠回しな言い方をしてもなかなか通用しないから、今日は井田君、はい、5時台に、4時台にしよう、4時台に、ガッツンとこの国葬問題についてどう思うか、よしっかりと喋りますから。マジっすか。録音機器を皆さん用意した上でですね、はい、皆さんというのは各ネット担当の皆さんですか。記者の方々、記者の皆様方、はい、お願いしますよ、はい、いうことで、今腕ぐるぐる回してたらですね、はい、ボキって言ってあれ、ウルトシナミには勝てないわ。気をつけてくださいよ。本当ですよ。そうなんですよね。あんまりこんなところでお話しするような話じゃありませんけれども、私メールマガジンというのをですね、木曜日の朝の締め切りで書くわけですよ、はい、で今朝の締め切りでメールマガジンを書いてですね、読売テレビ時代の後輩が、まあ、ネット配信会社みたいなところに間に入ってですね、最終的にゲラチェック、まあ、ゲラチェックって言ったって誤字脱字のチェックだけをするんですが、うん、そこの彼から本番直前にメールが来てですね、今週結構私の昔なじみの人の今どうしてるんだみたいなことの近況に触れて、私が知らない人たちがどうしてるのかなみたいなニュアンスのことを文章に書いたんですね、はい、そしたらその間に入ってる私の読売テレビ時代の後輩が、はい、結構そのあたりに詳しくて、あの人はこうしてます、その人はそうしてますみたいなことを教えてくれたんだけども、軒並み健康状態を害されて、なるほど、大変なことになってるということに本番直前に気がつきましたですで、ね、その上昨日あたり例のね、フランスの大映画監督が91歳で自殺ほう助で亡くなられるみたいなニュースが入ってくると、はい、飯田君、はい、いやいつまでも元気でいられるわけじゃないんで、人生考えた方がいいよ。
ね、なんだか知んないけど、そんなさ、今私はこのパソコン越しで、あなたの顔はパソコン越しでしか見られないんだけど、今日は、はい、なんだか実につやつや黒黒してさ、いやいや、なんでそんなに黒いの？いや、なんでそんなに黒いの？まあほら、やっぱ太陽はさんさんと降り注ぐわけでありまして、まあ、そうするとね、この肌の中のメラニンというものが反応するわけですよ。いや、そんなこと聞いてないよ。ああ、違う。あ、違いますか？前回、はい、コロナで長期お休みになった時には、はいはい、ベランダで焼いて出てきたよね。そうですね。そうなんですよ。ベランダで焼く以外に方法がなくてですね。うん、はい。今回もどっか行って焼いてきたわけだ。別に焼いたわけじゃないですけど、ええ、それはね、太陽は等しく降り注ぐと。まあ、外をね、歩くことも多いですしね。外を歩いたりなんかすればですね、そして人よりも、私はね、ジグロなんでね、この1週間、休みの間に飯田君がどこに行ってるかという情報は、入手していたわけでありますけれども、はい、こういう時にやっぱりどこまで喋るかっていうのは、なかなか人によってというか、立場によってきっと、言っちゃいけないことっていうか言えない事情があるんだろうなとかこう考えるわけですね。でその言えない事情というのがどういうところで飯田君はその夏休みに行った場所を秘匿する理由があるんだろうとかこう秘匿してるわけじゃないんですけど別にね。いや、なぜそれだと俺なんかさ、いやこの間僕夏休みハワイ行っちゃってとか言ってじゃないですか。どういうことなんだろう、なんか理由ぼんやりとさせたいお年頃なんですよね。いや別にそういうわけでもなくて、いやだって局アナのおっさんがどこ行ったとか言ってもあんまり面白い話にならないよねと思ってですね、聞かれないうちは別にそのままにしとこぐらいの感じですよ。でもね、この番組のリスナーさんはね、飯田君を別に局アナとしては捉えてないと思うよ。そうですか、はい、やっぱ不正室の大芸術家。いやいや、おかしいでしょ。おかず今いじりモードに入ったじゃないですか。一国道に次ぐ、モノマネの大家。いや、そんなことない、そんなことない、そんなことないですよ。ということで今日はですね、4時台に、はい、やはり国葬問題については、はい、総理の見解も問い立たさなきゃいけない局面が出てきますから、まさにしっかりとお答えをしたい、その辺も、ね、はい、調子を整えて、はい、よろしくお願いします。最終的な丸投げやめてくださいね、本当に。はい、じゃあ行こっか。何ニヤニヤしてるんですか。じゃあ、はい、まず株と為替、なんでニヤニヤしてるか分かるのよ。スカイプで繋がってるからですよ。あ、そう。さて、株と為替でございます。日経平均株価、日経平均株価小幅反発でありました。昨日と比べ57円29銭高、27,875 円91銭で取引を終えています。まあ、昨日は800円近く値を下げたという反動で、値頃感のある銘柄に買い注文が集まったということ、それからアメリカの市場が前日上昇したということも、まあ、材料になったようであります。為替1ドル143円60銭付近、昨日のこの時間と比べますと10銭ほどの円高となっております。辛坊治郎ズームそこまで言うか。この後は昨日から今日にかけてのニュースを振り返るズームフラッシュ。4時台はエリザベス女王、そして安倍元総理大臣の国葬のニュース。5時台は首都圏のマンション市場動向にズームしていきます。番組ではラジオの前のあなたからのご意見、今日もお待ちしております。メールは zoom@1242.com。 番組を聞いての感想はツイッターでもつぶやいてください。ハッシュタグ漢字で辛坊治郎、カタカナでズーム、ハッシュタグ辛坊治郎ズームでつぶやいてください。では今日のズームオンミュージックリクエスト、お題はどういたしましょう。はい、本日は、はい、夏休み明けの飯田くんが真っ黒になっているのを見たときに聞きたい曲。夏休み明けの飯田くんが真っ黒になっているときに聞きたい曲と、まあ、これいろいろね、あれこれ想像も交えてしていただきまして、ズームは真っ黒になっていると言ってもですね、はい、別に炭の中に顔突っ込んだとかそういうのじゃないですから。はい、お風呂に1週間入っていないとかそういうことでもないです。いや、やめてください、だんだん社会人として信用をなくすじゃないですか。日焼けしているということです。そうですね、はい、まあ、選曲の理由も書いて送ってください。お待ちしております。この後は最新のニュースにズームします。今日は大阪梅田の日本放送関西支社と東京有楽町日本放送をつないでお送りしています。辛坊治郎ズームそこまで言うか。まずは昨日から今日にかけてのニュースを紹介するズームフラッシュです。松野官房長官は今日午前の会見で、新型コロナの感染症法上の扱いを2類相当から見直すことについて、
オミクロン株であっても致死率や重症化率がインフルエンザよりも高く、さらなる変異株が出現する可能性もある。現時点で変更することは現実的ではないと述べ、慎重な考えを示しました。鈴木財務大臣は昨日、外国為替市場での円相場の急落に関してあらゆる手段を排除せずに対応していかなければいけないと述べ、為替介入を含めて検討する考えを示しました。中国の習近平国家主席は新型コロナの感染拡大以降初となる外遊で、中央アジアのカザフスタン、そしてウズベキスタンを訪問しています。上海協力機構の首脳会議に出席して、ロシアのプーチン大統領やインドのモディ首相などと会談する予定です。ツイッター社で安全対策の責任者だったピーター・ザトコ氏が13日、アメリカ議会上院の公聴会で証言しました。ザトコ氏は在籍時に FBI から中国の工作員が社内に少なくとも1人いると連絡を受けていたことを明かしました。これに対しツイッター社は、ザトコ氏の主張は矛盾と不正確さに満ちているとしています。成田国際空港は現在3箇所に分かれている旅客ターミナルを1箇所に集約して利便性を向上させる方針を明らかにしました。実現の時期は未定で、具体的な案を本年度内に取りまとめます。関西の主要空港の一つ神戸空港で国際線が就航する見通しになりました。大阪・関西万博がある2025年をめどに国際チャーター便を解禁し、2030年には国際定期便の就航を目指す予定です。1964年の東京オリンピック男子マラソンの銅メダリスト、円谷幸吉さんに関する雑誌の記事の中で、自殺に追い込んだと名指しされた元上司の遺族が名誉毀損だとして、発行元の宝島社に1100万円の損害賠償などを求める訴訟を起こしました。アメリカのウォルト・ディズニーの最高経営責任者は、動画配信サービス Hulu をディズニープラスと統合することを検討していると明かしました。東京ディズニーリゾートでは昨日14日から来月10月31日のハロウィーンに向けた特別プログラムが始まり、来園者の仮装も解禁されました。新型コロナの影響で来園者の仮装は2020年は中止、2021年は一部来園者にのみ解禁しており、本格的な再開は3年ぶりとなりました。わっわっわわチェックしてなかった。いや、今のですね、はい、来園者の仮装は新型コロナの影響で中止、2021年は一部来園者にのみ解禁って、こういう原稿になってるじゃないですか、はい、いやこれね、実は昨日昼ニュース見てて、うん、このニュースを伝える某局の某昼ニュースがですね、はい、同じような原稿でコロナの影響で禁止されていた仮装、大人の仮装が全面解禁になりましたっていう、そういうニュースで伝えてたんですが、これそもそも間違えて、あ、というか、ということはお二人あんまり知らないですね、ディズニーランド詳しくないですね、はい、私ね、ディズニーランド詳しいんですよ年間4回は行ってますからね。あのディズニーランドでは、もともと、日本だけじゃないですよ、全世界的に、アメリカも大人のフル仮装禁止なんですよ。あ、ずっと禁止なんです。で今回多分ね、コロナの影響で中止されていたのが再開はパレードだと思うんですね。で仮装に関しては実はもう、はい、全世界的に大人のフル仮装は禁止なんです。でフルの仮装をしていけるのは、はい、アメリカで14歳まで、日本だと小学生までですね。小学生まではフルの仮装をして、行ってもいいんですけども、大人がフル仮装をしてディズニーランドに行くと、入り口で止められるか、別の T シャツかなんか渡されて着替えてくださいって言われるんです。へー、これなんでかっていうのは面白くてですね、なんでかっていうのは、まあ理由が2つぐらいあるんですが、1つはセキュリティ上の問題で、フル仮装してるといろんなもの隠されたらあれだなとか、それからディズニーのキャラクターの中にもですね、腰にピストルぶら下げてるようなキャラクターもいますから、そんなもんで本当に持ってこられちゃかまあかなわないとか、
顔も分かんなくなっちゃったら、まあ、やっぱりなんか犯罪された時分からないという一つセキュリティ上の問題があるんですが、はい、もう一つディズニーがずっとお客さんの成人の仮装を禁止してきたのは、はい、本当のキャラクターの区別がつかなくなる可能性があると。じゃあ例えばよ、例えば私がフルミッキーマウスの仮装をしてディズニーランド行って、子供蹴ったりなんかした場合に大問題です。周りの人がどう思うかっていうと、うわミッキーマウスが子供蹴ってるって話になりかねないですよね。だからディズニーランドでは実はこのコロナの前から大人のフル仮装って禁止だったんですよ。というのに私に鮮明に気がついたのが何年か前なんですけど、ディズニーランド行ったら仮装じゃないんだけども、はい、色合いが完全にディズニーのある作品のキャラクターと同じ色合いで頭のてっぺんから足の先までできてるんだけど仮装じゃないんですよ。キャラクターと色が一緒なだけなんですね。だからどう見たって仮装じゃないんだけども、その人の姿を見た瞬間にディズニーの特定のキャラクターが頭には浮かぶんですが、多分入り口の時にいやたまたまに色が似てるだけです、いや仮装じゃありませんって言われれば仮装じゃないんだけど、いやだからディズニーファンっていろんなことを考えながら、確かに今ディズニーのホームページ見てるんですけど、このディズニー仮装って確かにね、あの細かい規定がで、一応この10月31日までの間はフル仮装で入場はできるんだけど、よくよく見てみると、仮装できるキャラクターっていうのをリストがあったりとか。いやそうなんですよ。だからね、フル仮装で、まあ、ハロウィンだから、まあ、USJ の、ハロウィンなんかもみんないろんな格好してくるじゃないですか、はい、じゃあディズニーリゾートのフル仮装を認められますよということで、昨日から来月いっぱいまでフル仮装で大人も行けますよっていうことになったら大人もフル仮装で行くんですが、スパイダーマンのフル仮装で行っても入れてくれないですね。おそれディズニーじゃねえだろうっていう。だからフル仮装は認められるんだけども、フル仮装できる範囲が決まってるという。でこのあたりの話は、はい、ディズニーファンの間では常識なんですが、なるほど、そうじゃないと、フル仮装で行っちゃいけなかったんだっていう。だから昨日の昼ニュース、まあ、今日の今の原稿もちょっと私のチェック漏れではありますけれども、それ違うよって多分ね突っ込む人はいっぱいいるだろうなと。あとキャストとかに化けちゃいけないとか、そういうのも書いてありますね。いやキャストに化けて子供蹴ったら大問題、大問題になりますね。そのこと自体が問題ですけどね、それ仮装しなくてもね、まあ、いや子供蹴るというのは例えですから、ね、そうですけど確かにね頼むよ本当にいやこうそういうのもあれですよ、ね、そう、ね、活字になってどう書かれるかっていうのはね、ほらさてその一つ前です、はい、アメリカのそのディズニーがですね、動画配信サービスの Hulu とディズニープラスを統合することを検討していると、はい、これは世界的に大きなニュースなんですが、実は日本はあんま関係なくてですね、日本はもうHuluとディズニープラスは別の主体が別々に、チャンネルやってますからね、だからアメリカの本家がこれ統合したからといって、日本がすぐに統合されるとかなんとかっていう話ではどうもないようですね。ただね、背景に何があるかというと、コロナの影響で2年ぐらい前、ディズニープラスもそうだし、フールもそうだし、アマゾンプライム もそうなんですけど、それからネットフリックスもそうですね、爆発的に全世界で客を増やしたんですけど、ここへ来て、まあ、コロナが収束してきたということも一つあるのかもしれないし、やっぱ一昨年ぐらいに爆発的に伸びた反動というのもあって、どこもお客さん減らしてきてるんですよね。だからちょっとやっぱり新しい方向性を考えないと生き残っていけないぞということで、もう2年ぐらい前はイケイケどんどんだったところが、そろそろ皆さん方針転換で次のことを考え出したぞっていう、そういうニュースでございます。はい、その2つ前のニュースで、はい、関西で、まあ、1つその前のニュースでね、成田の滑走路、滑走路1つなんか滑走路増やして、 なおかつターミナルを、はい、1つ今第1ターミナル、第2ターミナル、第3ターミナルとあるやつを1つに集約するって話でしょ。そうですね、ただまあこれ具体的なプランはまだだということで、まあ、実際成田使うのに第1ターミナル、第2ターミナル、第3ターミナルだけど、あれどうやって一緒にするんだろうな。そうなんですよね。まあ、不便は不便だね、利用者から言わせてもらうと、はい、あれターミナル間違って降りるとあと大変だからねこれ、で第3ターミナルは結構歩くと時間かかるしね。そう、それにプラスして、もう一つの飛行機のニュースで、関西の神戸空港で、今神戸空港は国内線の、まあ、いやでも国内線でも
うん、あまりメジャーじゃないって言うと飛んでるところ怒られちゃうけど、まあ、いやあんまりメジャーじゃないところちょっと飛んでるっていうようなイメージだったんだけど、ここに2025年関西万博を契機に国際線飛ばすと、はい、まず2025年でチャーター便、2030年ぐらいには定期便の国際線を飛ばすと、神戸空港だけど、それだったら言わせてもらうけども、私はこの関西の空港の歴史に関しては関西でニュースキャスターやってたからよく知ってますけど、もともと関西国際空港ってあんな大阪から離れた南の泉州沖合に作るはずじゃなくてですね、地の利から言ったら神戸の沖合いいよねとね、大阪からのアクセスも近いし、まあ伊丹空港からも近いし、神戸空港の沖合に滑走路を作って、あそこ埋め立てて神戸空港国際空港にしたらいいんじゃないのって話はかなり大々的にあったんだけど、当時神戸の行政の反対で潰れたんだよ、はい、ね、あの時神戸に関西空港を作ってりゃ利便性が全然違ったんだけど、関西国際空港を開港した後、なんだかいや神戸にも空港がみたいな話で、神戸に空港を作ったけども、いやまあ関西における3つ目の空港だから飛ぶ路線も少なくて、まあいやかなり偏僻なところっていうか、アクセスも良くないし、ところが、まあ、あそこ国際線にするんだったら、はい、花からしとけよっていう話なんだけど、あの神戸空港ね、神戸に関西国際空港を作るっていう話の時に反対した人たちはどう責任取んだよと。これ歴史知ってるとですね、過去に遡ってちょっとあの人とこの人とその人はさ、ちょっとなんとか言えよっていう気がするんだけども、何十年か経つとこういうことって起きるよね。まあだって成田の話だってね、もともとは羽田国内で成田は国際でって、ここをハブにするんだって言ったのが、あれっていうようなね、羽田の方が便利じゃんってなっちゃって、まあそうなん、まあ、圧倒的に便利だからね。今回だから私ハワイ行ったのが行きが成田からで、帰り羽田着なんだけど、そりゃやっぱり羽田便利だわ。楽ですよね。で、まあ、あの成田はまあもちろん反対運動もあってね、空港の滑走路を作るったって、滑走路のど真ん中になんか小屋が立ってるような状況で、まあ、今もだから美滑走路はちょっとね、あの当初計画とは違う形になってます、ね、あれ中国ならあの夜の間にっていうか、真っ昼までもブルドーザーで押しつぶして強引あの作っちゃうところだけど、日本はそれやらないからね、はい、はい、でまあ、それが公共のためにいいのかどうなのかっていうことはちょっと考えた方がいいよなとは前々から思っていたんだけれども、はい、さて、為替相場です、はい、かなり、財務大臣を含め積極的な口先介入を昨日ぐらいから始めております、で口先介入をするとどのぐらい円相場が今動くんだろうということが、はい、今回の口先介入でよく分かりました、うん、だいたい2円前後ぐらいは2円前後口先介入で変動すると。なるほど。とあのあれだけ強い口先介入で2年ぐらいの効果だということだと、うん、まあ、あの昨日もちょっとね、長浜さんと話してましたけれども、はい、先行きの見通せちゃってる、実際介入ということになってもそんなに簡単にこの大きなトレンドは変えられないよねということが逆に見えちゃったかなと、そんな感じがいたします。ズームフラッシュでした。9月15日木曜日、時刻は午後4時を回りました。大阪梅田の日本放送関西社から辛坊治郎と、東京有楽町日本放送第3スタジオから増山さやかと飯田浩司の3人でお送りしております。ではご意見をご紹介していきます、はい、ありがとうございます。香川県から30歳女性のみきさんですね。へーへー、ほいほい、辛坊さんこんにちは。はい、どうも。毎晩寝る前に聞いています。で先日の美濁音の話題で気になったのですが、はいはい、ありましたね、お話しましたね、アナウンサーの方はおとおの発音を使い分けてるんですかって、辛坊さん今そばにないんですけど、あいうえおのおと、あいうえおのおと、わいうえおのおですね、そうそう、を使い分けているので、はい、使い分けていません。いません、そうですよね、はい、いません。でちなみにこの方は、私はおはお、もう一つのワイウエオのオの方はウオというイメージで使い分けています。同様のお弁当箱の歌におにぎりおにぎりちょいと詰めてはおにぎりを握りちょいと詰めてだと思い込んでいたので、幼いながらに歌い分けていました。おにぎりおにぎりちょっと詰めてじゃなくて、おにぎりを握りちょっと詰めて、おにぎりを握りか、
2番目の握りが動詞になってんだな。そうそうそう。だと思い込んでたから、お正しくはどうなんですか、おにぎりおにぎりで、おにぎり2回返してるだけの話なんですか。多分2回返してるだと思うんですよね。その手のね、勘違いはありますよね。私の後輩で萩原くんっていうのがいるんですが、彼がずっと思い込んでたのはですね、巨人の星の歌い出しのところにですね、星飛雄馬がローラー引っ張ってるところがあるんですよ、はい、グランド鳴らす ね、あれえグランドを鳴らす、そうそう、グランド鳴らすローラー引っ張ってるんです、はい、あれが一番最初の歌の始まりのところの思い込んだら、はい、試練の道をの思い込んだらのところでちょうど星飛雄馬がローラーをずーっと引っ張ってるんですよ、はい、で萩原君がずーっと引っ張ってるものがこんだらだと思ってたんですね。こんだら、重いこんだらだと思って、こんだらっぽいですよね、重いんだろうな。そう言われるとこんだらで合ってそうに見えますもんね。こんだらね、思い込んだら試練の道を、だから思い込んだらだと思っていた。この手の勘違いが意外とありますよね。あるある、はい、以上です。まあでもね、この方今はもう中学校の音楽の先生、音楽教師をしていて、子供に嘘を教えないようにしなくてはいけないと思う、気をつけますね。あ、素晴らしい。あ、YUAO の、ウォーの方ですね。だから今おっしゃるウォーの方、はい、どうですか、増山室長、飯田浩司名アナウンサー、区別してます？これ確か発音同じでいいよって習った覚えがあるんですよ、はいはい、あ、じゃあ、うん、アナウンサー業界的にはおもおも同じおでいいと。どうなの、曲によって違ったりするのかな。いや、曲によっては違わないだろう。大体、ね、そういうのってさ、はい、某純国営放送みたいなところがさ、ガイドラインを決めて、はい、そこに右へ習いするよね、あれは。そうですね。だから某 NHK、言ってる。某の意味がまるでない。そこ、そちらのニュースでもね、アクセント辞典っていうのをどこの業界でも使うもんね、あれ。そうそう。でもあれも。アクセント辞典は NHK と、三省堂と日本には大体2種類、はい、それから新明解国語辞典、国語辞典によっては記号がついてて、アクセント記号ついてるやつもあるけれども、はい、大体業界的には NHK か三省堂かどっちかだよね。これがまたね、何年か前に改訂になって、そうなんですよ、結構いろいろ変わって、記号の書き方とか変わったのとともに、今まで平板が認められていなかった単語がね、例えば自転車とかが自転車で OK とかね、今自転車 OK なのか、電車で OK、だから基本日本語の単語は平板に ちょっとずつどんどん移行しつつ、彼氏なんですよ、ちなみに和歌山県では自転車って言います。自転車でんでん太鼓、あ、それはでんでん太鼓、でんでん太鼓、でんでん太鼓じゃないですよ。そうですね。そうなんですよ。言葉って難しい。変わってくんだと。そう、変化するんですよ、言葉ね。さあ、番組ではラジオの前のあなたからのご意見をお待ちしています。メールはzoom@1242.com、感想はツイッターで、ハッシュタグ辛坊治郎ズームでつぶやいてください。今日のズームオンミュージックリクエストは、夏休み明けの飯田くんが真っ黒になっている時に聞きたい曲、こちらもzoom@1242.com でお待ちしております。さあ、この後はエリザベス女王の国葬のニュースにズームしていきます。辛坊さんが独自の視点でニュースを解説するズームオン。この時間解説するニュースはこちらです。エリザベス女王の一般の弔問始まる。今月8日に死去したイギリスのエリザベス女王の棺は、首都ロンドンの議会議事堂のウェストミンスターホールに安置され、一般市民の弔問が始まりました。BBC 放送によりますと、議事堂から伸びた行列はテムズ川を挟んだ対岸にまで伸び、最長でおよそ16キロに達しているということです。今月19日の国葬までに国内外から最大100万人が弔問に訪れ、行列の待ち時間が最大35時間に上るとの予想もあります。要定して行われる弔問に対応するため、沿道には1000人以上の警察官やボランティアらが待機し、500を超える仮設トイレが設置されているということであります。まあ、先週金曜の早朝にエリザベス2世陛下崩御という一報が入ってまいりました。用語としては、はい、イギリス女王は崩御。
これ調べてみたんですけど、まあ、崩御、これ天皇両陛下からの宮内庁にね、ホームページに、コメントであるとか、あるいは総理の発言も出てますけれども、崩御というふうに書いてますね。はい、日本は、天皇皇后両陛下と上皇、上皇后ご夫妻は崩御で、はい、まあ、あまりこういう縁起の良くないことはあまり言うような話でもないんだけど、まあ、一応用語、単なる用語の問題として、はい、それ以外の皇族の皆さんは皇居っていう、この皇居の皇は、ね、はい、なんか大変難しい字を書きますけども、はい、非常に難しい皇居という言葉を使いますよね。はい、でまあ、今回エリザベス女王の国葬には全世界から元首級の皆さん500人ぐらいが、はい、参列をされるということがニュースになってますが、まあ、あくまでも元首級で、はい、元首500人もいませんからね。元首というのは少なくともそれぞれの国で、はい、それぞれの国の、まあ、いや外交的な象徴も含めて代表する人で一人ですからね、基本で。じゃあここで飯田君、はい、まあ、非常に難しいところなんだけど、はい、日本の元首は誰？これだから国内的に元首という呼び方をしないだけになんともというところですけど、まあ、そうなんですよ、ね、だから旧憲法ね、大日本帝国憲法上は天皇が元首であるというふうに明記されてたから、これは分かりやすかったんだけど、はい、現行憲法には元首の規定がないので、だからこれ憲法学者等の間で議論になっちゃうんだよね、そうなんですよね。で場合によっては内閣総理大臣を元首なんだというふうに事実上はというような言説も出るんですが、まあ、外交上は両陛下、天皇皇后両陛下ということになるでしょうね。そうなんです。まあ、これ日本の憲法学者って伝統的に左派色が非常に強いということもあって、はい、そもそも天皇制どやねんっていう思いの憲法学者も相当いるので、はい、でやっぱり大日本帝国憲法上は天皇が元首だと明記されていたけれども、現行憲法上は天皇が元首だとはどこにも書いてないと。だから外交上の日本の行政上のトップは誰かというと内閣総理大臣あるいは内閣そのものであるというような学説が、はい、日本の憲法学会では主流なんだけども、うん、でも世界的な目線でどう見るかというと、はい、世界的な慣例、外交儀礼、外交慣例上、日本の元首は、俺はもう多分、議論の余地なく天皇だよね。だから日本の学者は、はい、いや違うって言うんだけど。いや、そうだとしたら日本は共和制の国になってしまいますからね。もし総理大臣イコール元首ということな、難しいこと言ったなと思って黙るってそうそう、基本特に大阪で妹やってるとこの黙るという、ね、逃げがものすごく有効で、いやこれね本当に黙れば何とかなるだろうダメなんですよ。そういう時にこう逃がしちゃうんですよね。これリモート取材とかも一緒なんですよ。そうだね、黙っちゃうと。だからね、今世の中何でもリモート参りだけど、はい、やっぱり直接会って話をするということがね、ええ、やっぱり今後もどれだけ IT が進もうと、デジタル化が進もうと、この役割はなくならないよ。そうですね。なかなかリモートじゃ子供できない、まあできないこともないけどもね。そんな話じゃないよね。はい、そうですね。元首の話です。はい。はい、でまあ、日本の元首は誰かということで言うと、日本の憲法学者はいろんなことを言ってるけれども国際慣例上は天皇であると、はい、もうここで断言した上で、うん、ちょっと次の話いきましょう。おい、はい、では続いて解説するニュースこちらです。連合の会長が安倍元総理大臣の国葬に出席。労働組合の中央組織連合の吉野智子会長は今月27日に予定されている安倍元総理大臣の国葬儀に出席すると連合関係者が明らかにしました。今日15日に表明の見通しです。まあ、この出欠をめぐりまして、まあ、連合が支援する立憲民主党と国民民主党の間では対応が分かれておりまして、立憲民主党の方は今日泉代表ら党執行役員の欠席を正式に決定しました。一方で国民民主党は出席を決めております。
ここからはですね、飯田君には、飯田君本人とですね、それから、いや、今ちょっと総理が入っちゃいました。総理とこう2つ演じ分けてもらわなきゃいけないんだけど、まずはですね、総理ではなく、飯田君のスタンスでいいですから、飯田君に喋ってもらいますから。そっちの方が逆にいろいろドキドキするんですけど。冒頭より申し上げている通りですね、何ですか、ただのおっさんのサラリーマンだということを、まず何を言ってんですか、飯田君。いや、その国葬なんですよ、はい、それで、まあ、連合の会長が、出席を参列されるということが明らかになった、はい、今日あたり参列されるということが、決まってニュースになったのが、韓国の首相が、あ、そうですね、はい、ね、韓国の首相も参列、だけど韓国大統領じゃないんですよね。うん、韓国の国家元首は大統領、はい、で、国家元首ではない、首相が参列、うん、ただ、まあ、韓国の首相が日本に来るっていうのは、これはまあ外交的にはかなり大きな話なんでね、はい、それは歓迎すべきことなんだろうと思いますが、でも元首ではないと、うん、はい、っていうのはね、私ね、今回 の、 安倍さんの国葬に関して、はい、非常な違和感を持っていることがいくつかあってですね、うん、私の持ってる国葬イメージですよ、ええ、私の持ってる国葬イメージだから、まあ戦後行われた唯一 の、 天皇陛下以外の国葬でいうと、はい、吉田首相の時の国葬というのがあって、はい、この時に、参列をされたのは当時 の、まあ、近所陛下、まあ、天皇ではなくて、はい、だから昭和天皇ではなくて、ええ、今の近所陛下だから、うん、当時の皇太子ご夫妻が、はい、確かそうですね、だから上皇ご陛下が、あ、そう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 、はい、あ、そうそう、近所陛下じゃないや、うん、近所陛下のもう一代、先代ということになって、はい、だからあの時は確かに、天皇陛下参列されてないんだけど、うん、まあ、今回のイギリスの国葬を見てても分かるし、世界の国葬もそうなんだけど、国葬のイメージというのは元首が別に主催しなくても、まあ、少なくとも出席をした上で、元首が出席をし、まあ、参列をされて、うん、社会的には休日になって、うん、国民全部で喪に服すっていうのが国葬の基本的なあり方だと私は思うんですよ、うんうんうん、ね、はい、いや、飯田君、ここはあれですよ、飯田君個人として喋っていただいていいですよ。いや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 、ね、だから日本の国家元首、うん、国葬なんだから、国家元首たる天皇陛下が参列をされて、休日にして国民が喪に服すっていうのが国葬の本来的なあり方だと私は思うわけですよ、うん、で、総理大臣が今は岸田さんですね、はい、国葬をすると決めたんなら、うん、国葬をすべきなんであって、現状において、ね、天皇陛下の参列がない、はい、休日にもならない、うん、国民に喪に服すことも求めない、うん、費用は国が負担します、うん、これってさ、うん、国葬じゃなくて、はい、国が費用を負担する葬儀じゃないのか。いや、まさにそのロジックで、政府はだから国葬って言わないんですよね、正式には。国葬儀って言うんですよ。それさ、詐欺じゃねえか。だから、ここでね、だから外国から、例えば韓国、大統領は来ない。はい。首相が来る。はい。で、各国全世界見渡したときに、うん、元首は一人も来ないですよ。まあまあそうですね、うん、でそれは当たり前の話で、はい、だって当事国が元首が参加しないのに、はい、海外に対して元首の出席は求められないよね、これ。うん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 、まあそして、まあ、なくね、今回その、安倍元総理大臣という、まあある意味肩書きお立場だから、それだから日本の一部の憲法学者によると、はい、国家元首なんだけども、うん、まあ、国際慣例上は元首ではないと、そうですね、はい、いうこともあるんだけど、それで言うと、私が思うんだけど、はい、国葬にするんだったらちゃんと国葬をやれよと、ね、でやれないんだったら、それが議論になるような不体裁なことはするなと。私はやっぱね、こうやって凶弾に倒れた人に対して、はい、なんか葬儀をすることに対して賛成だとか反対だとか、その人が在任中の自責があったらこうたらっていう議論すること自体が私は非常に不快なんですよ。
でこういうことがきっかけになって、はい、あの亡くなった方の、まあ、ある意味誹謗中傷も含めてだよ、するきっかけになっちゃってるわけで、そんなことをする必要があるかと、でやっぱり岸田総理大臣が非常にも私は当初から無責任だと思うのは、はい、国葬ならばやっぱりあの元首の出席する中で世界中の元首が来るっていうやっぱりあの形を作ってちゃんと国葬をすべきなんだけど、それができないんだったら、まあ従来の慣例通りのね、あの葬儀にした方が、うん、内閣自民党合同葬だとか、まあ、様々な形はありますね。要するにまあ変な議論にならずに済むんじゃないのかっていう思いがね、これも当初からあって、なんだこの要するに不定裁というか不徹底というか、はい、あのやる気のなさはと、やる気のなさそう。だからこれ法定根拠ないとかいろいろ言われてますけど、内閣府設置の中に国の儀式を行うっていうのは確かにあって、でそこで行えることでやっていくと国葬儀という形でやると、まあ、国がまあ主催者となって、葬儀実行委員長となって内閣総理大臣がですねやるっていうのは形としてあるんだけど、それは国葬と呼ぶのかっていうのはまた別の議論で、これ結構言葉の使い方も含めて厳密にじゃ検討したのかっていうと、かなりこれ曖昧なまま、曖昧模糊としたままで、なんとなくイメージの国葬っていうと、まあ、あのそれこそね、昭和の明が平成に変わる時の大喪の儀のイメージがあって、そうすると全世界から元首が来てっていう、まあ、そのイメージが固まった中で、で違うじゃんってなるんですけど、だそういうものはそもそも亡くなられた方のそのね、まあ、ある意味のこうプロトコール的なものであってもできないと。だからでただ国として送、まあ、あの内閣として送り出すんだっていうんだったら、それでこう岸田総理がちゃんと説明すればよかったんですけど、堂々とね、なんか全部がこう曖昧もごとしたまま来てるというのは、いやだから当初国葬をやるというふうに発表されたよね。そうなんだけど、あの憲法上明らかな、法律上明らかなのは、はい、やっぱり天皇陛下が亡くなられた時崩御されると、それは国葬、はい、これはもう、うん、そうですね、あの国葬で、うん、まあ、あの亡くなられた瞬間に次の陛下になられるのかな。そうすると、まあ、当然あの近所陛下、元首出参列の下で、はい、国葬が行われて、元首参列の下で全世界から元首が、うん、あの参列にいらっしゃる。まさにあの当時に議論になったどこまでが国事行為でどこまでが宗教的な儀式であるのかというところも、まあ、国事行為としての国、うん、まあ、大喪の礼というものをやるということ、今回安倍さん、まあ、一般国民的には国葬だと思われてるけれども、はい、政府の公式見解ではいや国葬じゃなくて国葬儀だっていう話で、で、国家元首と世界中から目されている天皇陛下が参列をされないということになると、海外に国家元首の参列を求めるわけにもいかないし、海外にしてみたところで元首をやっぱ外交ってやっぱ核の釣り合いっていうのを非常に大切にするので、はい、当事国が元首を出さないのにその国が元首出てくるわけにいかないっていうんで、どこの国も一カ国も元首は出てこないと、うん、参列をされないと、うん、総理、はい、総理何なのこの中途半端さは。まずしっかりとしっかりと国民の皆さんにご説明申し上げ、ご理解をいただき、そして27日を迎えるということであろうと、しっかりと検討してまいります。どうでしょう。だいたい流れとしてはそういう流れで、もともと想定していた流れとほぼほぼ一致したかなと、はい、一致したかなと。よかった、休みでこうちょっとね、あの感覚がずれてたりなんかしたらあれだなと思ってたんですけど、いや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 、いい感覚でいい間合いでね、あの井田君やるね、やっぱりお気に召したようでよかったですねこれね。だけどどうなの、井田君なんかさ、はいはいはい、取材してるでしょ、はいはい、であの取材しててさ、はいはい、あの取材してて、うん、今回その岸田さんが国葬を決めてく、はい、まあ、前後の事情も含めて何が起きてどうなってんのこれ。いやまあね、本当選挙前後にこう国民というか国全体としてこうあのムードが高まったところで、じゃあっていうことになったはいいけどという感じですよね。だその後2ヶ月の推移とかっていうのを
まあ、ただ、まあ、旧統一教会の話に関しても、あの当時そこまで想定はしえなかったかもしれないと、ね。いや、だからね、はい、本当に世論次第でさ、多分、もうちょっと今回の最初に決めたことが世の中に世論調査的に歓迎されてりゃ、多分、全く違う動きをしたと思うんだよね。で、世論調査で、あれあんまりこれ数字が伸びてこないぞと思った瞬間に、はい、ずーっと後ろへなんか潮が引くように岸田さんが引いてく姿が、はい、もう後ずさりててててててって下がっていくのが俺は見えるんだよ。そう、あまりに無責任じゃないか。いやー、こんだけ無用の議論もさ巻き起こしといて、はいと思うんだよね、俺。そうなんですよ。だから、それね、それこそ、国会で追悼演説するっていう話もあったじゃないですか。もうそれも沙汰みになっちゃってね。で、さっきのニュースで10月のなんか3日あたりから臨時国会をなんてやりますけど、いや、そこは堂々と追悼演説をやるっていうのも、セットにしなきゃいけないだろうというところもですね、なんか全てが後継に追いやられてるようでいて、いや、私も、それはいくらなんだってね。こういっちゃなんですが、人をこう葬儀だとか生き死んだとか、そういうところをですね、ないがしろにしたらいかんだろうという私ね、私、かつてね、総理大臣で、風緑というふうに、揶揄された人がいるわけですよ、誰とは言いませんよ、私は基本的に個人に関しては、歴史上の人物になったらまた別ですけれども、はい、歴史上の人物、まだ個人ですらないか。個人です。大君よ、はい、そう、まあ、個人に関してはあんまりネガティブなことを、まあ、言いたくないんで、もう言いませんけども、風緑と言われた人がいましたけど、はい、私は岸田さん見てて、もうちょっとあまりにもその傾向がひどすぎるよと、総理、どうなのよ、これ。岸田は決断しないしないと言われておりますが、まさにしっかりと。検討すると決断したわけであります、そのうち怒られますよ本当にね。終わったらよろしいようで、失礼しました。何度もやるとね、はい、ズームオンでした。9月15日木曜日、時刻は午後5時を回りました。辛坊治郎です。日本放送の増山さやかです。日本放送の飯田浩司です。5時を過ぎました。ズームオンミュージックリクエストご紹介していきます、はい、今日のお題は夏休み明けの飯田くんが真っ黒になっていた時に聴きたい曲ですね。はい、たくさんいただいております。まず岡山県倉敷市の36歳、酒とともにサリヌさん。リクエスト曲はビーズのレディーナビゲーション。ほう、はい、ほうほう、いい感じに日焼け、肌ツヤツヤ、なんかパッとこの曲が浮かびました。へえ、はい、ありがとうございます。それからですね、世田谷区のちらし寿司さん、50代の方。ちらし寿司さん、はい、松田聖子さんの小麦色のマーメイド。飯田さんがマーメイドとは言いませんが、こんがり焼けた小麦色はやっぱりこの曲ね。あとは藤沢市にお住まい66歳の善馬場さんはですね、はい、チューブのあー夏休みをリクエストします。辛坊さんに対抗してハワイへ行こうと思ったけど、湘南の海で我慢したのかな、子供も学校だしそんな遠くには行けないしねと。ああ、いいですね、湘南の海ね。湘南の海、はい、もうちょっと足を伸ばしました。もうちょっと、九十九里浜。今度は千葉に。そんな千葉県の柏市の男性49歳、子供のトッシーさんはですね、ですね、飯田アナが夏休み明けに真っ黒になって帰ってきた時に聞きたい曲ですが、はい、反町隆史さんのポイズンをリクエストします。言いたいことも言えないこんな世の中というところが、飯田アナが夏休みにどこでどう焼いたのか言えないということから。別に言えたかないんですよ。さっきちらっと言いましたけど ね、近所のスーパー銭湯だと思います、ね、わざわざ日焼け機に中に入ってみたい。そうではない。千葉県松戸市の35歳女性のミスユさん、サザンオールスターズのホテルパシフィックでお願いします。おああ、君の焼けたサンタンドの肌に胸がジンジンと響くっていう歌詞ね。
飯田浩司アナウンサーのモノマネが大好きで木曜日いつも楽しみに聞いていますあ、 ありがとうございます。失礼ながら、はい、今年の4月にリスナーデビューした私は、ありがとうございます。飯田アナの声を聞きながら、はい、玉木宏さんのようなお顔を想像しておりました後悔しますよ。本当後悔するよ。写真は見ちゃダメです。後悔しますよ。本当ですよ。全くだ。さらにはですね。全くだってどういうこと。桑田さんのモノマネも聞いてみたいです。いやいや。ああ、なんとかなりそうな気がするな。ちょっと一旦試して。そういうこうメジャーなのダメなんですよ。あ、メジャーなのダメなの。メジャーなのダメって。岸田総理がマイナーだっていうのか。玉木宏さんがメジャーじゃない。本当だよ。いろいろ語弊がある。今ものすごく手厳しいぞ。いっぱいいろんな人。まずい、まずい、まずい、まずい。やっぱ休みなきゃダメだ。じゃあこれはやらないとやらない神奈川県の増美さん60歳、はい、ですね、飯田さんが夏休み明けに日焼けされているということですが、夏の日差しの中で自然に少し日焼けをされたということなんじゃないでしょうか。そこで爽やかな飯田さんにぴったりの大滝栄一さん君は天然色をリクエストします。なるほど、ね、なるほど。昔君は天然色って言うんですっげえ怒られたことありますねバカ野郎俺はバカ野郎だからそうです、ね、よくクビになのかと思うんだ本当ですよねで横浜市の綾鷹さん57歳はですね、日焼けといえばこの方ですよね。松崎しげるさん愛のメモリ ー、 あーそこまで黒くないですけどね。そうですね、はい、こんな感じの中から、はい、分かりました。はい、はい、本日のズームミュージックリクエスト、はい、大滝栄一、お君は天然色食怒られます、はい、じゃあ君は天然食エンディングにお送りいたします。飯田さんのお顔を想像してお聞きになってください、ね、いや名曲ですから曲を聞いてください、はい、さあ番組ではラジオの前のあなたからのご意見24時間お待ちしております。9月19日来週の月曜日祝日ですけれどもね、4時台のゲストは中国問題グローバル研究所所長で筑波大学名誉教授の遠藤誉さんに中ロ首脳会談について伺っていきます、ね、ニュースに関するご意見などズームアットマーク 1242.com ツイッターはハッシュタグ辛坊治郎ズームでつぶやいてください。ご意見をお待ちしております。辛坊さんが独自の視点でニュースを解説するズームオン、今日最後に特集するニュースはこちらです。首都圏のマンション市場動向。不動産経済研究所によりますと、今年の7月の首都圏の新築マンション1戸当たりの平均価格は6379万円で、前の年の同じ月と比べて 1.8% ダウンしました。また供給戸数は前の年の同じ月と比べ 16.2% プラスの2268戸でした。この上がった下がったの数字はほとんど意味がないのは、はい、うん、同じ場所にある同じ条件の同じ物件で前の年と比べて上がった下がっただと意味があるんだけども、うん、東京都内で発売されているマンションの平均価格がいくら上がりました下がりましたっつったって、うん、平均の面積が狭くなってたり、はい、それから、まあ、東京都内っつったって、まあ、赤坂銀座界隈とまあ、それから周辺部とではだいぶ値段が違いますから、だから新規に売り出されたものが赤坂銀座六本木あたりなのかあるいは周辺部なのかによってもそれはもう坪単価全く変わってきますからね。だから平均価格がいくらということだけでマンション価格の動向はわからないんですよ。でわからない市場動向で比べると去年の7月に平米単価で 98.4 万円だったのが最新のに今年の7月で96万2千円ですから坪単価で2万円ぐらい下がってますよって話なんだけども、はい、それは建ってるマンションの場所が違いやそれは違うよねっていうだけの話でこれなかなかわからないんですが、はい、トータルとしてトータルとしてどうですかね。私先週近所の不動産屋さんに2軒ほど案内してもらったんですけども、中古マンションなんですよ。というのは新築マンションはですね、はい、予約が取れないんです。モデルハウス見に行く、
それすら予約取れないですね。はい、それでモデルハウス、いやあそこの新しく建ってるマンション、あの建築中のマンション、建築途中で売り出されたんですが、あそこのマンションちょっと中見たいなと思って登録して、で登録するとですね、第1期販売の申し込みってやつが出るんですよ。これで出た瞬間にアクセスしてカレンダーのところに申し込もうと思うと全部バツ印がついてて、要するに申し込みすらいけないっていう状況で、ほんで先週行った不動産屋の中古の家を物件を案内してもらった人と話してたら、そうなんですよ、その不動産屋さんが言うには、僕もね気になってあそこの新築マンション見たいと思ってメンバー登録したんですけども、見に行くことすら今できてないんですっていう。だから人気の場所の人気の物件っていうのが一時期数年前は、はい、いや東京オリンピックに向けてどんどん上がってるけれども東京オリンピックが終わったら下がるんじゃないのと言われてましたけど、言われてましたね。もう現状を見る限り全然って感じですね。ちょっとでも正直上がりすぎてんじゃないの、だって1件平均今ね、はい、6000何百万って話ですよね。はい、現行そうなっております。それ買えるのはなぜかというと6800、まあ、1個あたりの平均価格6379万円、これは、まあ、いわゆるパワーカップルと呼ばれる夫婦共働きで両方ともそれなりに年収のある人がローンを組むと買えますよと。でなんでローンを組むと買えますよなのかというと金利が非常に低かったので、だから我々が若い時ってそれこそね金利って 8%、 銀行ローンの金利って 8% とか 7% とかってそんな珍しくなかったですからね。でその 7% 8% の金利で、例えば2000万円の物件を2000万円借金して買いましたと、35年ローンを組みました、35年でいくら払いますかっていうトータルの金額と、今住宅ローンがまあ、1% 前後、まあ、金融機関によって昔はねこれがね、はい、金利規制っていうのが徹底してましてね、はい、どこの金融機関で買っても借りてもみんな同じだったんですが、銀行預金なんかもみんな同じだったんですが、その後金利自由化されて微妙にどこで借りるかによってだいぶ金利も変わってきてますけども、まあ、仮に 1% としましょうか。で今 1% で借りて、まあ、6000万円借金してやっぱり同じ35年ローンを組んで返しますという時に、生涯の返済金額は1個あたり 2,000〜3,000万円だって金利が高かった頃に比べてもそんなに実は変わってないんですね、うん、だから6000万円のマンションでも買えるんだけど、うん、ところが先週不動産屋の人と話してたら、はい、最近ねローン通んない人がすごい増えてんですよと。審査がそれがなんでかっていうと、うん、どうもその金利がなんとなく金融機関も先高感があるんで、一番低かった時の住宅ローンの金利に比べてちょっとずつ今上がり始めてるんですね。そうするといくら借りられるっていう予定で最初の計画を立てたんだけど、微妙に金利が上がってると最終的に借りられる金額が予定してた金額まで降りない、はい、審査で金額下げられちゃう、それ下げられちゃうと買えないっていうんで、最後の最後に買えないっていう人が最近すごく増えてるんですよっていう。なるほど。だ今後これがどうなるかはね金利次第ですね。でね、不動産の価格ってやっぱりね、私この番組でも申し上げましたけども、山小屋売った時にですね、はい、何百本という昔やってた番組のビデオテープが出てきたんですよ、うん、で今整理してるのがちょうど1990年代の初めぐらいのニュースを、夕方ニュースを担当した頃のビデオが大量に出てきて、これを今デジタルアーカイブに変えてるんですが、でアーカイブに、まあ、デジタルに変換しながらぼーっと見てたらですね、うん、1990年の番組が出てきて、はい、この年に何が起きたかというと、まあ、その前年、いやこの年だと思いますけれどね、総量規制っていうのが行われたんです、はい、つまり1980年代にものすごい勢いで不動産価格が急上昇して、誰もこんな値段じゃ不動産買えねえじゃんっていうことになって、当時政府日銀は何をやらかしたかというと、金融機関に対して、はい、今後住宅ローンで、全体で 10% 貸し出しを増やすんだったら、それ以外のものも含めて全部 10% 増やせって話になって、だけどそんなことできませんよねっ
っていうことになって、いわゆる貸しぶり貸し剥がしで住宅ローン貸してくれるどころか、すでに借りてるやつもひっぺがすって話になって、うん、で私1990年の秋の番組見てたらですね、うんうん、記者が出てきてリポートしてるんですが、はい、今年に入ってこの総量規制の実施によって、半年間で、マンション価格が3割下がりましたって。うん、3割だよ、半年でたった3割。だから今後経済政策 の、 へあの変動いかんでは、一気にこういうものの値段は変わる可能性があるということを承知の上で、さあどうするっていう、今ねものすごい微妙な判断を買う側も売る側も迫られてるよなっていう、そういうタイミングですよ。なるほど、政策一つでそうやって苛烈に物の値段ビシャンってできるっていうのは恐ろしい話です。だから、まあ、それで一気にバブルは潰れたんだけど、 そうですね、まあ、それがきっかけになって例の失われた30年が始まっていくという説もありますから、はい、この手の経済政策は本当難しいなと思いますね。あの当時メディアは鬼兵だなんて言ってね、結構持ち上げたもんでしたけど。それは三重の日銀総裁のことですか。ズームオンでした。ズームオンミュージックリクエストをお送りしているのは、神奈川県増美さんからのリクエスト、大滝栄一、君は天然色というね、はい、作曲大滝栄一さんですが、作詞はあの松本隆さんで、はい、私今から2年ぐらい前かな、あの神戸で当時やってたラジオ局の番組で、はいはい、松本隆さん神戸にあのご在住なんで、はい、ゲストに来ていただいてお話をしたんですけども、まあダンディーに年を経てらっしゃいますよ。やっぱね、芸術家っていいなぁと、こういう風に年を取りなたいなぁと、もう思ってもほぼほぼ手遅れだから、飯田君頑張ってください。いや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 、私もちょっと多分、ね、そうですね、だいぶ手遅れですね。はい、ほらあ、そうだ、時間がね、大きな日本放送、この後ショーアップデート、今日はゾノマリンスタジアムからロッテ対西武戦、解説野村弘樹さん、実況煙山光則アナウンサーでお送りします。明日は、はい、明日朝6時からの OK 工事アップですが、コメンテーターが評論家宮崎哲也さん、大阪日本放送関西支社からのご登場でございます、はい、ということで今辛坊さんが座ってるそこから喋る、あ、ここですか、おかしないよって言っててください。おかしないよ、わかりました。はい、ハッピーは失恋エピソードね、明日お送りします。で来週月曜日午後3時からのこのズームは、筑波大学名誉教授の遠藤誉さんに中ロ首脳会談について伺います。はい、はい、辛坊治郎ズームそこまで言うか、ここまでのお相手は辛坊治郎と増山さやかと飯田浩司でした。来週も聞いてちょうだい。